敵な場所でライブができるなんて夢みたい。うん、楽しみだな。早くライブの日にならないかな。だってこのために新曲も作ったし、ようちゃんとルビーちゃんも素敵な衣装を作ってくれたんだもん。早くみんなにお披露目したいよ。ダメ、あなたのことびっくりさせたいもん。ライブ当日のお楽しみだよ。本当にそう思ってる？神様の前では嘘ついちゃダメなんだよ。冗談だよ。あなたが私たちのライブをいつも本気で楽しみにしてくれてるってちゃんと分かってるから。ごめんね。でもそこまで言ってもらえるなんて本当に嬉しい。ありがとう。本当にあなたって大好きって気持ちをストレートにくれるよね。だからきっとみんなあなたに惹かれちゃうんだろうな。ねえ、この場所では嘘をつけないんだよね。それじゃあさ、私のこと好き？私はね、あなたのことが。あ、そうだね。続きはまた今度ね。私の思いはずっと変わらない。